こんにちは。今日はずっとやりたかった3分メイクをやりたいと思います。今絶賛ここが肌荒れきすぎてもう触りたくないんですけど、じゃあ3分メイクをやっていきたいと思います。今日は3分メイクをやりたいので、いつもベースの後にファンデーションをやってるんですけど、今日は3分メイクなので省きます。すみません。じゃあやりたいと思います。はい、スタート。やばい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 、焦る焦る焦る。でもこういうのって焦んない方がいいんですよね。本当に私マイペースだから、なんかこういうせかされることがすごい嫌いなんですよね。やばい、手が滑らない。こういう時に限って、こういう時に限って手が滑らない。やばいやばい、もうちょっと待って。やばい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 、出しすぎた。ええ待って、やばいやばいやばい、ちょっと待って。はい、もうそろそろベースを終わります。じゃあ眉毛、眉毛、苦手な眉毛を。無理無理、ちょっと適当でいいや。眉毛は適当です、適当適当。はい、アイシャドウ。やばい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 。手が滑らない。もうリップ塗る。やばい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 。絶対終わると思ったのに終わんなかった。はい、できたのはですね、ベースと眉毛とアイシャドウとリップとチーク、あとマスカラとアイラインですね。これは難しい。できると思ったんだけどな。全然リップ塗れてないし、なんかもうチークも左右濃さが違うし、アイラインもめっちゃ痛くそう。全然塗れてない。ベースでもう1分かかったことに衝撃すぎた。あんなかかったか。いつも私ベースすっごい丁寧にやってるんですよ。もう超時間かけて、しかもメイクももう超ゆっくりやってるから、これでは外に出られません。え、やばい、全然前髪が直らない。センター分けにしちゃおう。以上です。皆さんも機会があれば3分メイクやってみてください。ニキビ早く直します。バイバーイ。